21年7月30日土曜日午前5時14分20、10秒です。仕事場に出勤しようと思ったら仕事場の職員がですね、この昨日から降ってる雪の影響で家を払わないと出れないという雪をかかないと出れないってことだったので、ここは浜寿司ですね、雪かいてますね。ですので大変です。花巻もですね、あの膝、うん、ここら辺で肘かぶっていますが、膝のところ近く、まあ膝には遠いんですけども、膝の近くまで滑りました。膝の近くまで漏れた箇所があるぐらいひどいです。すいません、今滑りました。大変です。気をつけてたんですけどね、滑りました。はい、ちょっと雪がついたらいいけどね、ちょっとあれなんですけど、路面も転ぶぐらいなので、うん、一回カメラ止まったのであれなんですけど、それだけすごいです。鳴島ぶつぶってんですね。なので普通の中にスノーシューズなんですね。雪がもう少しですが、塊とか入ってるので冷たいです。これも来ました。あ、雪は書いてる箇所あるんだな、これ。今10見えませんね。7分と30分ですね。建物の中ホールの中で雪書いてる。最後は多分雪ちょっと行けないので、いつもと違う道を行きます。ここは曲がるんですけど、どこもそれからね。美容院のところを曲がるんですけど、今日はそう行けないかな。
行き先の車両がいますね。歩道か、ここだ、いますね、確かに。なんか2月は高いと言われてますが、このままで2月もこのぐらい降りそうな予感がします。普通の席ですね。普通の席と、これは岩手県と同じにね、パルコホームっていう新宅メーカーですね。ここは左にもなる、そしてセミレビューの隣が仕事場になります。私はですね、ダシコっていう肩巻きでも有名な山直の向こうのチャイという仕事場で仕事しますのでね、そこまであともう少しゆっくり、さっき滑りましたので、まあ今でも滑るんですけどね、気をつけます。これ24時間やってるから、いやー、朝トイレに入った時に開けたんですけども、裏だったので、そんな、ね、トイレは裏側にあったんですよ。裏側を見ただけがわからないので、やっぱり、換気するのに。やっぱり表側を見ないとわからなかったのに、これ。ここは道払ったけど、ホームの裏には空気、雰囲気やってなかったんだけどね。前に見えるのが、なんか、サンファミリー、です。青森では、同じグループ会社で、日本会館っていうのがあるんですが、AI グループだから、知らず。その近くに見えるのが、豆工房高橋っていうコーヒー豆専門店。あそこのライトがついてる斜め横っていうの、あのちっちゃなシャッター閉まってるね、中2階部分があるんですが、そこがここですね。これ。この真ん中に見えるのが、この工房高橋ですね。今日さ、携帯の明細払ったから行きたかったんだけど、そうも行かなくなったので、帰りにします。また回したいとこなんですけど、今日はここまで。今日じゃなくて、今回はここまでです。